さて、いよいよ2022年の MLB オールスターの日が迫ってまいりました。今年のオールスターは現地時間の7月19日午後4時30分よりプレイボールなのだそうです。ちなみに日本時間では7月20日の深夜1時プレイボールとのことです。日本時間は深夜帯に試合が行われるので、私は深夜テンションで興奮しながら大谷選手の活躍を楽しみたいと思います。さて、昨年2021年のオールスターで大谷選手はオールスター初出場を果たしました。現在の大谷ルールと呼ばれる投手兼 DH での出場となり、もちろん長いメジャーリーグの歴史の中で投打二刀流でオールスターに出場した選手はおらず、前代未聞の形での出場となりました。投げては1回を無失点、バッティングの方は2打席連続で凡退となりましたが、非常に楽しげな様子で過ごしていたのが印象的でした。オールスター後、大谷選手はオールスターに出場した感想を次のように語っています。初めての経験なので、また来られるようにというか、そう思わせてくれる素晴らしい経験だったなと思います。大谷選手らしく、あくまで控えめな語り口ではありましたが、また来られるようにと語っているように、貴重な経験となったようです。そしてオールスターでは大谷選手の相棒である通訳の水原一平さんも紹介していました。大谷選手の口からは語られないオールスターの裏側について、一平さんが語っていた言葉が印象的でした。初めてプライベートジェットに乗りました。さすがオールスターって感じでした。翔平も初めてだったので楽しんでいたと思います。もちろんホテルの部屋もいつもより豪華でした。これは経験した人にしかわからないことなのでしょうが、オールスターのおもてなしは本当に豪華なんだそうです。日本ではオールスター専用のプライベートジェットでの移動など聞いたことがありません。さすがはメジャーリーグだなと感心させられます。また次のようにも語っています。オールスター戦当日の試合前には、レッドカーペットショーという形でロッキーズの球団カラーにちなんだ紫色の絨毯の上を歩きました。セレモニーの衣装は、昨年からブランドアンバサダーを務めるブランドヒューゴボスから何通りかのコーディネートを提供されて、その中から選んだ形です。翔平のおかげで僕もヒューゴボスさんから送っていただいて、何通りかのシャツの中からグレーのシャツを選びました。すごくありがたかったです。大谷選手のおかげで一平さんもすっかりスター選手のような経験をすることができたみたいです。一流選手たちが集う、まさにお祭りを心から堪能した様子でした。人生で一度でいいから、こんな夢のような経験をしてみたいですね。さて、今回の動画では昨年のオールスターでの大谷選手の周りで起きた特別な出来事を、水原さんのコメントも交えてお伝えいたします。今回の目次は次のようになっています。オールスターのおもてなしがすごかった。通訳兼キャッチャーの二刀流。ペドロ・マルチネスが爆笑。一平さんをキャッチャーにした理由とは。途中、一平さんのことをよくご存じない方のために、一平さんの経歴についてもご紹介しているので、ぜひご覧ください。本動画はホマレックさんに代わりまして、代打ソバチョがナレーションを担当させていただきます。この動画が良かったら、ぜひ高評価やチャンネル登録のほどよろしくお願いします。オールスターのおもてなしがすごかった。2021年のオールスターには大谷選手が出場していますが、大谷選手が出場するので専属通訳である一平さんも一緒に参加することになりました。普通は自分が野球選手もしくは監督という立場でしか参加できない最高の舞台ですが、まさか通訳という立場で参加できるなんて盲点でしたよね。 MLB のベンチに入ってヒーローインタビューに答えてなど、なかなかできない経験をされていて、大谷ファンの私としてはとても羨ましい限りです。私も通訳になっていたらな、大谷選手の通訳になれたかな、なんて思ったりしてしまいます。さて、そんな話はさておき、オールスター前はシアトルマリナーズとの連戦が続いていたため、大谷選手と一平さんはシアトルにいたため、クアーズフィールドがあるコロラド州まで約3時間、プライベートジェットに乗って移動することになりました。一平さんは日米でのオールスターの違いを次のように振り返っています。初めてプライベートジェットに乗りました。さすがオールスターって感じでした。翔平も初めてだったので楽しんでいたと思います。もちろんホテルの部屋はいつもより豪華でした。球場のご飯もいつもより気合が入っていましたね。全部美味しかったです。ホームランダービー後の夜はレストランで代理人とステーキを食べました。
別のテーブルに他の選手もいたので、ファンの方が殺到することもなく、そんなに騒ぎになりませんでしたね。試合に行くためにプライベートジェットに乗るなんてかっこよすぎますよね。しかもただの試合ではなく、MLB のオールスターに出るためです。大谷選手はもちろんのこと、一平さんもそんな経験ができるなんて本当に羨ましいですよね。ちなみにこれ以上のことについて詳しく書いてはいなかったのですが、基本的にメジャーリーグの移動はすべてチーム専用のジェット機があるそうです。オールスター出場のために大谷選手と一平さんが乗ったプライベートジェットは、一平さんの初めてプライベートジェットに乗りましたという言葉から推察すると、おそらく通常乗っているチーム専用のジェット機よりもグレードが高かったことでしょう。チーム専用のジェット機について、以前ブルージェイズやマリナーズで活躍した川崎宗則さんが雑誌のインタビューで次のように語っていました。プライベートジェットというか専用の大きい飛行機があります。それに選手、監督、コーチ、裏方の人たちだけではなく、地元のテレビクルーも乗るんです。ファーストクラスよりも広くて、普通の飛行機の3席を1人で使うような感じで、ベッドみたいに寝っ転がれる、ポーカーができるところがあったり、みんなでテレビゲームができるような少し広いところもあった。みんなでゲームしたり音楽をかけつつ、中には静かに本を読んでいる選手もいる。選手それぞれの過ごし方がありました。ブルージェイズの時は大きい60インチくらいのテレビが後方にあり、それでみんなでアイスホッケーのテレビゲームをやったりしてリラックスしていました。さすがメジャーリーグ。大谷選手がポーカーをやっているところは想像できませんが、やはりお金のかけ方が凄まじいというか、スケールが違いますね。それは通常のチーム専用ジェット機であり、大谷選手と一平さんが乗ったプライベートジェットの話がとても気になります。通訳兼キャッチャーの二刀流。またオールスター本戦の前に行われたホームランダービーでは、通訳兼捕手として大谷選手顔負けの二刀流出場を果たしています。ホームランダービーでのキャッチャーを務めることについて、事前のインタビューでは、僕は特に何もやらない、構えているだけ、一番いい席で翔平のダービーが見れるので楽しみたいと語っていましたが、実際にキャッチャーを務めてみて次のように語っていました。ホームランダービーで翔平がタイムアウトを取った時点でかなり息が上がっていたんですが、空気が薄い標高1600メートルの高地が影響したのかなと感じました。僕はキャッチャーとして空振りした時や見逃した時に落とさないように集中していました。勝ち上がる戦略は特になかったんですけど、打撃投手を務めたジェイソン・ブラウンブルペン捕手からは、真ん中低めに構えてくれと言われていました。直前の練習の時点で球が高めに集まり気味だったので、もう少し低めに集中しようということでした。実は22本で並び、あと1本打ったら勝ちという後のスイングで、僕は立ち上がってしまっています。翔平も本塁打を打ったような仕草に見えて、あれ入っていなかったかみたいな。敗れた後はみんな翌日の先発のことを心配してくれていました。ロッカーが近かったアスレチックスのオルソン選手、ヤンキースのジャッジ選手、明日もあるので休んでくれという言葉がほとんどでしたね。大谷選手の大熱戦を一番の特等席で見た一平さん、ついつい立ち上がってしまうというミスもありましたが、通訳兼捕手という偉大な二刀流仕事をメジャーリーグで記録したのは彼が初めてではないでしょうか。大谷選手と同様、一平さんもオールスターの歴史に名を刻むことになりました。レッドカーペットショー。またオールスター戦当日の試合前にはこんなセレモニーもあったようです。オールスター戦当日の試合前にはレッドカーペットショーがありました。クアーズフィールドを本拠地に持つロッキーズの球団カラーにちなんで紫の絨毯の上を歩きました。翔平は濃紺のスーツに白いシャツ、白いスニーカー姿で、左胸にはポケットチーフ、衣装は昨年からブランドアンバサダーを務めるブランドヒューゴーボスから何通りかのコーディネートを提供されて、その中から選んだ形です。どんな服を着るか特に2人で相談はしていません。僕も送っていただいて何通りかのシャツの中からグレーのシャツを選びました。すごくありがたかったです。一流選手たちが集う、まさにお祭りを心から堪能した様子でした。人生で一度でいいからこんな夢のような経験をしてみたいですね。一平さんが羨ましいですね。
そして大谷選手はどうだったかというと、試合前やロッカールームではなんとオールスターに選出されているようなスター選手たちからサイン攻めに遭っていたようです。近くで見ていた一平さんはこのように語っています。クラブハウスでは常に本当にずっとサインや写真を撮っていました。もう本当にスターですよね。オールスターに選ばれた選手ほぼ全員から写真撮影の依頼やサイン攻め、ナリーグの選手もクラブハウスのスタッフを通じてボールやユニフォームとかめちゃくちゃ持ってきていましたね。サインの数は100、200以上は余裕で書いていたと思います。ボールへのサインがメインで、あとはユニフォーム、バットですかね。翔平のバットを欲しいというリクエストもありましたね。ホームラン競争で対戦したソト選手は自分の名前入りのサインボールを一つ欲しいと頼んできて本当に喜んでくれました。オールスターで MVP を獲得したゲレーロとも交流が生まれて、翔平が試合後におめでとうと伝えると、ゲレーロからお互い頑張ろうねのような言葉が返ってきました。現役選手以外ではデイビッド・オルティスさん、ケン・グリフィーさん、ペドロ・マルティネスさんにも声をかけていただきました。3人とも MLB のレジェンド。翔平はかなり興奮してテンションも上がっていたようでした。そのオルティスさんからボールにサインをしてほしいと頼まれていたので、すごいなぁと思いました。グリフィーさんからはホームラン競争直前にエールを送られました。ただあまり邪魔したくないということで、離れたところからスマートフォンのカメラで翔平の写真を撮っていました。クラブハウスでは始球式を行った元 NFL のスター QB ペイトン・マニングさんにも写真を撮ってもらいました。オールスターに集まった一流の選手やレジェンドたちを相手に、まるでファンイベントかのようなサイン攻めにあったという大谷選手。素直に疲れたと話す一方、笑顔満点で楽しかったですと繰り返しており、次のように振り返っていました。全体的に球場入りから試合入りからホームランダービーもそうですし、こういう雰囲気っていうのはなかなかシーズン中もないと思うので、本当に野球が好きな人たちがこれだけ集まってくれて、すごくいい雰囲気だったなと思います。一平さんをキャッチャーに指名した理由にペドロ・マルチネスが大爆笑。先ほども紹介しましたが、なんと一平さんは通訳だけでなく、ホームランダービーの際にキャッチャーを務めています。ホームランダービーの直前に大谷選手と一平さんはオールスター前の特番に出演していました。その特番にはレジェンドであるペドロ・マルチネスさんが MC を務めていて、なぜ一平をキャッチャーに選んだんだ、何か理由があるのという質問に対して、大谷選手は次のようにコメントしています。後ろに僕より緊張している人がいた方が楽かなと思って。大谷選手の日本語を恥ずかしそうに通訳した一平さんに、ペドロ・マルチネスさんをはじめ出演者たちは大爆笑していました。非常にチャーミングな一面を見せてくれた大谷選手は、このインタビューの中でメジャーの指揮者たちと楽しそうな会話をしていました。気になる方は概要欄から下記の動画をぜひご覧ください。また別の取材で報道陣に囲まれた水原さんは次のように答えていました。どういう経緯でホームラン競争に起用された？最初にダービーでのピッチャーが決まって、キャッチャーどうするという話になって、でもわざわざキャッチャーを連れていくのもあれだし、やることもないので、なら僕でいいんじゃないかってことになりました。意外と適当な決定方法でびっくりしました。こんな適当に決めたことがあれだけメディアから注目され、しかもその理由を聞かれるインタビューが SNS を通じて拡散されるなんて思っても見なかったことでしょう。その後のインタビューでも素人感丸出しの様子が伺えます。今日事前に練習してみてどうだった？プロテクターはどうしたの？意外と足が疲れました。プロテクターはスタッシーからもらいました。大谷選手の力になれることは？特にないですね。普通にやればいいところまでいけると思うので、ピッチャー次第かと。僕は座っているだけなので、一番いいところで見守りたいと思います。練習してみての感想を聞かれ、足がしびれましたというのは笑ってしまいました。小学生かとツッコミを入れたくなりますね。本当に初めてのキャッチャー経験なんだなと思いますね。オールスター戦で楽しみなことは？全部ですね。ホームランダービーもそうですけど、全体的に楽しみたいと思います。捕手起用について大谷選手の反応はどうだった？むしろ翔平から言ってきたんで、さっきも言ったんですけど、僕でいいんじゃないかなと。
これは大谷選手からの提案だったそうです。本当にキャッチャーは誰がやっても変わらないし、せっかくだから思い出作りにしようくらいの軽い感じで決めたのでしょう。その面白い計らいが一平さんにとっても思い出に残るものになればいいなという感じで指名したのだと思います。ホームランダービーの行方はどうなると思う？できれば高校で最小限で勝ってほしいですね。先行になると最後まで打っちゃうし、翌日も控えているのでなるべく最小限の本数で勝ってほしいです。ホームランダービーの結果予想を聞かれて大谷選手の勝利を願っていました。それにしても選手ではない、あくまで裏方の人間がオールスター前に囲み取材を受けるのは非常に珍しいことです。大谷選手のホームラン競争は2度の延長の末、惜しくも1回戦負けとなってしまいましたが、日本人選手初出場で合計28本ものホームランという偉大な記録を残してくれました。一番の特等席で見たのは水原さんで間違いありませんね。一平さんの愛され具合がわかるエピソード。さて、大谷選手がメジャーに挑戦した当初からずっと支えている一平さん。常に大谷選手と他の選手たちの間に立ち、コミュニケーションの潤滑油になることはもちろん、チームの守備練習の際には大谷選手と一緒にプレーするほどチームの中に溶け込んでいます。しかし一平さんに野球経験はなく、素人ながら必死に取り組む姿はチームメイトからいじられ愛される要因となっているようです。また大谷選手の人気が高まり、球団の SNS に登場するたびにカメラに映り込む一平さんの姿にファンも興味を示すようになりました。大谷選手の受賞式典には大谷選手の顔写真がプリントされた T シャツを着ていた一平さん、その意図について次のように語っています。完全に翔平に遊ばれてますね。変な T シャツを着せられて目立ちたがり屋みたいになっちゃうのでちょっと嫌でした。このように語り、少し照れくさそうに答えていました。さらに大谷選手が MVP を受賞した際には、球団の公式ツイッターに通訳としての一平さんの活躍を称賛する投稿がありました。 Most Variable Interpreter、 この賞は私たちの心の中に存在しており、そのことが重要なんだ。これにはファンも称賛のコメントを残しています。素晴らしい、一平はみんなにとって大切な存在です。一平と契約更新を、一平にもどでかいボーナスをあげてよ。翔平獲得のメリットの一つは一平が来てくれたこと。ちなみに試合では応援ボードに一平さんの名前を書くファンができるほど、現地での一平さん人気は高まっているのだといいます。今やエンゼルスファンの中で大谷選手と並んで人気者となった一平さんの素顔についてもう少し詳しく見ていきましょう。水原一平ってどんな人？大谷選手の通訳として知られる水原一平さん。通訳の仕事だけにとどまらない活躍ぶりに、メジャーリーグの記者からたちも大谷選手の相棒として注目されています。そんな一平さんの素顔について調べれば調べるほど、すごいいい人なんだとわかるエピソードがありました。大谷選手をはじめ日米の記者たちが語った様子を紹介しながら探ってみたいと思います。まずは大谷選手のコメントから。キャッチャーとしての構え方は思わず突っ込みたくなってしまうほど素人感が出ていました。でも一平さんは野球をずっとやってきたわけではないから、当然といえば当然かもしれませんけどね。自分で指名していながら素人感丸出しだと語る大谷選手。大谷選手との関係は、大谷選手がいじる側、一平さんはいじられる側となっており、インタビューの中で時折それが垣間見えてきます。オールスターのホームラン競争でキャッチャーを務めた一平さんのことについて、冗談交じりに楽しそうな姿で話していました。大谷選手をカメラが捉えた時、高確率で隣に映る一平さんですが、あるスポーツライターは一平さんの仕事について次のように語っています。試合や練習時の通訳だけでなく、トレーニングやキャッチボールの相手、球場への送迎など多岐にわたって大谷選手をバックアップしています。学生時代はサッカー部とバスケットボール部に所属していたらしいので、世界的アスリートのトレーニングについていける運動神経の良さはそういったところから来ているんでしょうね。実は小学校の頃から親の仕事の関係でアメリカに移住していた水原さん。大学卒業後の2010年に
当時レッドソックスに所属していた岡島秀樹選手の専属通訳になりました。2012年からは日本ハムファイターズの球団通訳を担当するために日本へ帰国し、日本のプロ野球で外国人選手のサポートをしていました。日本での評判もなかなかいい評判が立っていました。取材にはかなり協力的だったのを覚えています。外国人選手の奥さんや家族に関する取材に選手たちから写真をもらって提供してくれたことも。仕事ぶりは非常に丁寧で、嫌な顔一つせず協力してくれるから記者からの評判も良かったですね。通訳としてサポートする選手たちには連絡があったらすぐに駆けつけると言って、慣れない環境で生活する選手の家族までケアをしてあげていました。現在はアメリカで大谷選手を支えていますが、単なる通訳にとどまらないサポートの形は実は日本にいる頃から変わらないんですよ。一平さんは選手のみならず家族までケアする献身的な仕事ぶりや、記者の人たちにも丁寧な対応を見せていたようです。外国人選手のみならず日本人選手や他のスタッフたちからも好かれていて、一平ちゃんの愛称で親しまれていたようです。ちなみにプライベートでは2018年に結婚しており、お相手はハーフ系のモデルのような美人の方とご結婚されているようです。日本ハムファイターズ在籍時代は外国人選手の通訳としての日常を送っていた一平さんですが、大谷選手との関係はどこで深めていったのでしょうか。日本人スポーツ記者は次のように語っています。もともと親交があったというよりは、大谷選手と仲が良かった面倒さ選手を介して関係ができたそうですよ。よく一緒に食事に行っていましたからね。水原さんの人柄の良さもあって、大谷選手も信頼を深めていったんだと思います。2017年のオフに大谷選手がメジャーリーグへ挑戦することとなり、一平さんが専属通訳としてついていくことになりました。大谷選手同様、エンゼルスのチームメイトからも愛される名通訳となりました。日本ハムファイターズは大谷翔平という絶対的エースと名通訳を同時に手放すのは心苦しかったことでしょう。しかし水原さんの献身的なサポートもあって、大谷選手はメジャーでもチームに早くから馴染むことができ、入団1年目早々から大活躍することができました。初オールスターとなった大谷選手の感想。2021年のオールスターで投手兼 DH のルールが試験適用されました。いわゆる大谷ルールですが、実施するまでは一人の選手のためにルールを変える必要があるのかなど白熱した議論がされていました。 DH としても投手としても選出されていた大谷選手ですが、これまでのように DH を解除して投手大谷で出場した場合、投手降板後は打席に立てないため、たくさんの投手を起用するオールスターでは1打席しか立てないということになってしまいます。ア・リーグを率いたレイズのキャッシュ監督とエンゼルスのマドン監督は何度も話し合いを重ね、この特別ルールが生まれたのです。故障のリスクを最大限に減らし、かつファンたちの要望を叶える答えとなったこのルールは、今年からリーグ戦でも正式採用され、大きな反響を呼んでいます。まさに歴史を変えたオールスターでもありました。大谷選手はオールスター本番では打者として2打数無安打に終わったものの、投手としては先発で投げて1回無失点、全投手中最速の 100.2 マイルをマークし、勝利投手に輝きました。オールスターでの勝利投手は田中将大選手以来、日本人では2人目の貴重な記録となりました。歴史を変えたオールスター出場後、日本メディアのインタビューに対して大谷選手は次のように答えていました。今回のオールスターはまた来られるようにというか、そう思わせてくれた素晴らしい経験だったなと思います。全体的に球場入りから試合入りからホームランダービーもそうですし、こういう雰囲気っていうのはなかなかシーズン中もないと思うので、本当に野球が好きな人たちだけがこれだけ集まってくれて、すごくいい雰囲気だったなと思います。いろいろ勉強になりましたね。ゲームだけじゃなくて準備の仕方だったりとか、どういう風な練習をやっているのかなとか、そういうのもすごい勉強になったかなと思います。また特別ルールにより二刀流をオールスターで披露できたことについては次のように語っています。単純に選んでいただいて、選出していただいて、ファンの皆さんもそうですし、こうやって起用してくれた監督、コーチの皆さんもそうですし、
本当にすごい良い経験をさせてもらってありがたいなと思っています。ルール自体を変えてもらって、今日も2打席立たせてもらって、そういう柔軟性だったりとか、なかなか伝統ある場所では難しいと思うんですけど、そういう風にしてもらってすごく感謝しています。大谷選手自身もびっくりのルール改正だっただけに、周りへの感謝を述べつつ、大谷選手らしいコメントを残していました。さて、いかがだったでしょうか。世界一のスター選手たちが集まる中で、メジャーリーグのルールや歴史を変え、なおかつ記録、記憶に残る活躍を見せた大谷選手、同じ日本人として本当に誇らしいですね。今回のオールスターは7月19日に行われます。大谷選手は現在 DH 部門で2位の位置につけています。このままだと上位2人の最終投票に残ることができ、その最終投票で1位になればオールスターゲームの2年連続出場が可能となります。それでも2位だったとしても、 DH として途中出場できることが予想されます。疲労が心配される声もありますが、調子が上向いてきている大谷選手の活躍を昨年に引き続きもう一度オールスターの舞台で見てみたいですね。そして今季こそはまるで主人公のように打って投げて大車輪の活躍ができるように祈っています。さて、今回の動画も最後までご覧いただきありがとうございました。今回のナレーションは私そばちょが担当させていただきました。一平さんの活躍のおかげで大谷選手がこれだけ生き生きとして楽しそうにチームで過ごせています。最後までご覧いただけておりましたら、今後の動画を作る励みになりますので、今回の動画のコメントもいただけると嬉しいです。この動画が良かったら高評価、チャンネル登録のほどよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。